03系統四谷上町労働会館前経由川崎駅前行きです。途中お降りの方は車内のブザーでお知らせ願います。お知らせのない場合は通過させていただきます。バス運賃のお支払いは電気や紙の変化をご利用ください。バス車内で IC カードへのチャージをご購入の方は1000円札1枚が可能です。バスが停車しているときに乗務員にお申し出ください。次は浮島町ホール入り口、浮島町ホール入り口でございます。入り口付近が混み合いますので、ご準備中ほどへお進みください。
治療もいたします。臼井整形外科へおいでの方はこちらからです。発車します。お伝わりください。土日の終了の桐山南下。桐山南下は東口ロータリー正面です。毎度臨港バスをご利用くださいましてありがとうございました。どなた様もお忘れ物のないようご注意願います。入り口付近は混み合いますので、ご準備なさ